さんおはようございます。今日は6月28日土曜日です。今日ももう今29度あってですね、まだすごく外は暑いんですね。なので今暑い日のロング走でお世話になっている大野原森林公園というところに来ました。で、我が家からですね、家からこの公園まで約6キロぐらいあるんですね。コースにもよるんですけど 5.5 キロから 5.7 ぐらいあるんですかね。で、この公園に来るまでですね、もう具合悪くなっちゃうと困るんで、今日は公園まで車で来ました。で、公園の中はね、森林公園だけあって、割と木陰は涼しいのでね、ここをぐるぐる1周3キロのコースをぐるぐる5周ぐらい回れればいいんですけども、頑張って5、6周やってみたいと思います。昨日もですね9キロ普通の私のおなじみのコースバイパス沿いを9キロ走ったんですけど、もう最後のもうそうですね 1,2 キロはですね、もう本当に歩いた方が早いんじゃないかっていうくらいかなりもうペースが落ちちゃいましたね。もうバイパス沿いなんでね、ほとんど日陰がないんですよね。ちょっと信号待ちの時にめまいもちょっとした感じがして、ちょっとそれは危ないなと思いまして、今日はこの公園を走りたいと思います。で、前回もそうだったんですけど、結構ねこの公園の中散歩してる方とか走ってる方、散策してる方かなりいらっしゃるんで、ちょっとなかなかね喋りながら走れないので、せっかくなので一周全貌一周全部カメラで映してみようかなって思います。もしよかったらですね、大野原森林公園いいところだなと思ったら、ぜひ利用されてもいいかなって思います。利用されてみるのもいいかなって思います。じゃあそろそろ走りに行っていきたいと思います。暑いな、暑くて嫌だな。でもこれが練習なのでね、頑張りたいと思います。じゃあスタートします。
2周6キロ、3周9キロ、4周12キロ。今日はここまでにします。疲れた。やっと車に戻ってきました。いや、今飲み物飲んだらむせちゃってですねダメですね。もう予定ではね5周15キロ走りたかったんですけど、もう足も気力も終わってましたね。もう暑すぎますね。何なんですかね、この暑さは。まだ6月なんですよ。しかも梅雨のはずなのにね、こんなに暑いとですね、ちょっと何か方法を考えないと走れる時がなくなっちゃいますよね。私この日中の午前中の1、2時間しか時間が取れないのでね、なかなかこの時間帯が暑すぎるとちょっと走るのを躊躇しちゃいますね。疲れました。とりあえず今日はここまでで、よろしければ高評価とチャンネル登録お願いします。ご視聴ありがとうございました。ではまたね。